ガザ地区を目指していたグレタさんらの船団。支援物資を運ぶため40隻以上の船におよそ500人が乗り込んでいました。しかし2日時点でグレタさんらが乗る41隻はイスラエル軍に拿捕され、450人以上が拘束されたとみられています。拿捕されていない1隻が今もガザへ向かっているということです。イスラエル外務省は2日、挑発は終了したと SNS に投稿し、グレタさんらは無事でイスラエルに移送後強制送還すると説明しています。1隻がガザ沖にとどまっているとして、接近した場合は阻止すると警告しています。